はい、先ほど元新潟市の飲酒とかです。今回はハイボールです。ビッグ A の、ビッグ A っていうスーパーがあるんです。スーパーのね。それの、プライベートブランドのハイボール。そしてアルコール度数が 9% と、高いです。うん。人工甘味料ゼロ、プリン体ゼロ。国内製造。まあ値段が100円ぐらいで売ってました。原材料名がウイスキーとスピリッツとレモンリキュールと、食物繊維と糖類と酸味料とカラメル色素と香料。これは糖類が入ってる、うん。やつですね。そしてこれ、製造者がアシードブリュー株式会社っていう、またね、出ましたね。このプライベートブランドの、ね。この1000倍特許。アシードブリュー株式会社。うん。ということで。ハイボールはちょっと久々ですね。ただ、糖類が入ってるっていうのが、まあ、ハイボールに糖類が入ってるっていうのはちょっと、気にはなりますね。変な甘さがあったりする。まあ、甘味料が含まれてねえので、それはいいんですけど。糖類入ってると甘くてまずかったりするんだよな。俺入ってるの嫌いなんですけど。ウィッシュ。ということで飲んでいきましょう。乾杯。これは甘い。このこのウイスキーの甘さだけじゃない、明らかなこのこの甘さ。ハイボールにさ、糖類入れんなって話よ、マジで。うわ、甘いハイボール。甘いハイボールっていうか、その、酒の甘さじゃない、その、追加されたこの糖類のこの甘さ。これは。これはまずい。これダメだ。これはあかん。これはあかんぞ。これはちょっと、これはあかん。まずい。コクなし、甘みが強い。香り。これはまずい。もうすぐ口でわかる。この、まずさ。2322です。ご視聴ありがとうございました。